どうも、ラウチンです。海賊無双4やっていきます。よろしくお願いします。さあ、今日はこれ、海賊王への道やっていきたいと思います。すべてクリアしたんですけども、ここ新コロシアムの王者、ここがね、結構難しかったので攻略をやっていきたいと思います。ここは俺、カタクリが一番やりやすいと思います。カタクリがおすすめです。未来は見えている。なぜカタクリがいいかっていうと、ここはガードブレイクできなかったり、スーパーアーマーがきつかったりする敵が多いので、カタクリの持ちで包んであげるといい感じになります。で、特殊技のおやつの時間、回復ができるっていうのもいいですよね。もうほんと一撃もらうと半分以上もらったりするので、結構 HP 回復が重要になってきます。そして豆餅、無双ドーナツ、餅巾着でいってますね。で、スキルですけども、起死回生の力と体、これは絶対必要だと思う。ここは体は必要。で、特殊技強化、本気バースト強化、獅子奮陣、昇破の、防御を上げるために、鉄壁を入れてます。で、地上攻撃強化の集中力、これでやってます。では、行きましょうか。よく来たな。それでは行きましょうが、新たなコロシアムの挑戦者よ。もうとにかく核持ち、お前の力をチャージ6の鏡持ち、勝負はこれで攻めます。もうとにかくこれを出しとけば OK。 活躍次第じゃ、うん、基本的にチャージ6の攻撃のみで大丈夫です。核持ち、おお、戦国 OK で、まずは持ちを当てていく。あぶね。で、こうなればもうやりたい放題だからね。観客を楽しませるには見せる戦いも大事。ゲージが溜まったら試合を決めてみよう。無双ドーナツで、あとは鏡餅で、そいつは観客からの応援の品だ。期待に応えて、ゲージも速攻で溜まるのでどんどん使っていって OK です。もうどんどん使っていっていい。で、やってやれ。戦闘が終わって HP がちょっとでも減ってたら、回復ドーナツを食べてください。やはり戦闘終わる頃にはもう全然溜まってるので、しっかりと食べていきましょう。で、敵が出てくる前には必ずこれ鏡餅を出しておいてください。そうするとすごく戦いやすくなるんで、いそう。最初からね、息つく暇ないぞ。敵を無効化していければ全然余裕。攻めの手を緩めるな。で、結構ね、敵をね、端っこまで追い詰めちゃうのよ。うん、で、端っこまで追い詰めたら豆餅を出してあげると、うまい具合にはめれます。はめるか、まあまあ大体はめる。で、倒した後は必ず、本気バーストは切ってください。本気バーストは、切るようにね。じゃないとゲージがきつくなってきますので、必ず切って、で、鏡餅をセットですね。で、敵が出てきたらまずは鏡餅を叩きて、無効化しつつ 無双ドーナツを入れて攻撃をする。すかさず戦撃、そこで勝負を決めるんだ。いいですね。いいよ。おー、減る。もうほんとね、こんな感じで一気に半分とか全然削られるもんね。ダメージには気をつけてください。まあまあ、ドーナツ食えば一気に回復するんで全然大丈夫。これがね、回復のないキャラクターだったらむちゃくちゃきついのよ。どうやって鍛えたのか気になるぞ。あの、一番最初初見でロジャー使っていったんですけども、回復ないんでかなり苦戦した。うん、スキルでも回復入れてなかったからね。せめてスキルでは回復を入れていかないと、ここはきつい。本当にきつい。そして波は全然余裕っぽいな。豆餅、おお、びっくりした。 OK。
必殺技も入れて、オッケー、点数も稼いでいきましょう。 HP 若干減ったんでドーナツも食べよう。あ、やばい、角持ち、ドーナツ食べてたら敵が出てきた。オッケーオッケー、でもまあまあまあ問題ない。角持ち、角持ち、本気でやろう。武装ドーナツ、敵が急にね、なんか出てくるのが早まったりするからね、ちょっと気をつけないと。オッケー、豆餅もしっかり出していく。終わりだ、いいね。互いに力を出しましたな。ゲージはね、もうすぐ溜まるんで、回復どんどん入れてください。よっしゃ、多分今のゾロが強敵だったと思う、うん、5回戦目ぐらいにね、サブクエストを全部クリアしてると強敵が出てくるんですよ。さっきはビッグマムが出てきたんですけども、今回はゾロでしたね。来い、勝負はここからだ。まさか疲れたとは言わんだろうな。ジンベエも問題ないっしょ。オッケー、よし、オッケー、あ、やばい、攻撃力アップはまだ取りたくないんだ。よし、おお、さすがにちょっと攻撃力がきつくなってきたぞ。でもまあまあまだ問題ない。次は、おお、なるほど、でも問題なし。ゾギア系キャンプきついな。この勢いのまま突き進め。いや、でもここで豆餅入れてはめる。オッケー、よし、これで終わりだ。攻撃力アップ入ってる間にはめる。これ鏡餅が意味ない。雨だれでいこう。よし、いける、倒しきれないんかい、さすがだな。まあまあ大丈夫でしょう。いずれも文句なし、つけ入る隙がないな。8回戦目は誰が来る？ロビンか。よし、ロビン問題ない。これ最後誰が来るだろうね。ロジャーとか来たらちょっと激アツなんですけども、ロジャー出るかな。ロジャーはさすがに出らんか。雨だれで行った方がいいね。でも鏡もしっこあんま意味ないね。ちょっともうロビンの HP が全然見えないんだけど。未来が見えた、よし、倒した。 OK、 穴までうまし、攻撃力アップも結構ある。おお、でクロコダイル、嫌なやつ来たな。角持ち、鏡餅、いくぞ。角持ち、いや問題ないか。角持ち、問題ない、いくぞ。本気でやろう。こういうゴリ押しができるのはもう片栗ぐらいよね、うん、おそらく片栗ぐらいしかゴリ押しできないかも。力持ち、はい、鏡持ち、やっぱこの無効化できるっていうのがでかいね。力持ち、おお、やばい、力持ち、
やばい、勝て。よし、どうだ。これで終わりだ。おちぎん作。よし、オッケー。クロコダイル硬かった。こうして見ているとで回復もいらないね。オッケー。俺もお前と手合わせしたくないな。よっしゃ、最後何が来る。攻撃力アップはある。よし、決めた。おお、ガープが出てきた。ラストガープです。オッケー。角持ち。でもいつも通りの戦いで OK。 奮起したしやばい。本当なら出るつもりはなかったんだ。奮起ガープやばそうだぞ。我慢できんくぞ。俺と戦え。やばい、やばい。結構強いかも。ちょっと防御アップ。やば、全然ひるまんし。あ、でも HP は削れる。あぶね。よし、やば。よし、勝て。おっしゃー、激派ですね。はい、ということでこんな感じで、コロシアムはカタクリが有利です。お前こそがコロシアムの覇者だ。25,300、まあなかなかじゃないですか、おそらくね。はい、ということでまたやっていきます。チェックをよろしくお願いします。そしてチャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。